東京リベンジャーズ私服でキャラテ全12問ネタバレ注意スタートです。第1問、誰でしょうか。5秒経つとヒントが出てきます。何調子こいてんだよてめえ、バイドラケン。答えは花垣武道でした。第2問、ヒント、トーマンで足の速さナンバーワン。答えは佐野万次郎でした。マイキー。第3問、ヒント、私服のようで実は夏の制服。答えは竜宮寺兼ドラケンでした。第4問、冬の私服かっこ過去。答えは橘直人でした。第5問、尊敬する人はヘレン・ケラー。答えは橘日向でした。第6問、トーマン結婚したい人ナンバー2。ちなみに1はドラケンでした。答えは三谷隆でした。第7問、トーマン子分にしたくないナンバーワン。答えは佐野万次郎でした。第8問、作業着ですね。これは過去なんですかね、現代、過去、どっちなんだろう。答えは幼い信孝でした。第9問、トーマン腕相撲最弱。答えは花垣武道でした。第10問、ヒント、父親を尊敬してる。答えは林田春樹パーチンでした。第11問、イメージカラーはピンク。答えは竜宮寺兼ドラケンでした。
第12問。夢はお嫁さん。答えは佐野エマでした。最後まで見ていただいてありがとうございます。コメントで正解数を教えてください。教えていただいた方にはあなたにちょうどいい難易度の問題をご提供させていただきます。また見てね。バイバイ。